皆さんこんにちは、武田塾の高田です。安野です。そうなんですよ、今日はメガネですか？そうなんですよ、ブルーライトカットで。どんな時メガネかけてるんですか？目が疲れてきた時です。あ、そうなんですね。今日はね、長丁場なんでちょっとまとめ撮りしてるみたいになってるじゃないですか。毎日撮ってるんですよ、僕たちは。そうですよね。そう失礼しました、失礼しました。今回ね、難関大向けのね、話をするから、うん、インテリジェンス川野先生になったんかなと思ったんですけどメガネだけじゃ変わんないよ、別に。メガネかけて賢くなったら苦労しないですから、はい、あ、そういうことですね。今回のテーマは、難関大受験におすすめ現代文の参考書というテーマでお送りしたいと思います。春から受験勉強してる子たち、現代文がトントン拍子で進んで、ミッドコマ線とか共通テストレベルはいけるぞと、じゃあ次マーチレベルだ、国公立だ、早稲田だってなった時にね、どんな本やればいいのか、現代文の実力を高める本紹介していきたいなと思うんですけど、はい、川野先生も現代文大好きですもんね。大好き。そんな辺も意見聞きながらお話していきたいんですけど、まず1冊目、現代文読解力の開発講座です。これはどうですか、川野先生？うまく使えるかどうかが君の合否を分けるという参考書ですね。読むってどういうことなのかみたいなのを深めてくれるというか、要約がついてるのが一番でかいですよね。そうですね。現代文の文章の全体をまとめる要旨をどういうふうに組み立てていけばいいのか。要は文章って結構いらない要素も多いんですけど、筆者の主張を削ぎ落としていた時に、これが筆者の主張かみたいなのをまとめる作業を通して、文章の言いたいことをつかむ力っていうのがこうめちゃくちゃつく教材だなと思いますね。マーク式の対策ばかりしてると、はい、なかなか要旨っていうところに目がいかなくて、はい、一つ一つの設問にこれ聞かれたからこれ探すみたいな作業になっちゃうんですけど、そうではなくて、正しくまず読むっていう力が現代文って求められてて、めちゃくちゃ大事ですね。その大事なところをしっかりとつかむっていうのがこの要旨を理解する、これが全てに通じる話なんですね。いや、マジでそうで、川野先生本当さすがだと思ったんですけど、難関大の設問とそうじゃない大学の設問の差って何かっていうと、傍線部周辺で答えが決まるのが簡単な大学で、文章全体の構成をちゃんと分かってないと設問見破れないのが難関大かなと。現代文では特にその傾向あるかなと思うんですけど、文章全体を読んで、この文章の一番大事な部分はここだと、筆者が言いたいことこれだみたいなのが掴めたら、やっと難関大の現代文取れるようになるんですよね、うん、そうじゃないとやっぱ小手先の傍線部の周辺でどうこうみたいな小手先のやり方では通用しなくなる。文章全体の言いたいことを掴むトレーニングができるのが開発講座。これいい本だと思いますね。そうですね、粘り強くやってほしいですね、うん、一周だとやっぱり今まで見ててもなかなか吸収しきれない子多いので、要約を書く作業とかね、実際現代文読解力開発講座の著者の先生がどういう風にこの文章を読んでいってるのか、その考え方思考プロセスも学べるいい本なので、丁寧に何回も繰り返してほしい、そんな参考書ですね。大体の子がね、はい、1周目設問間違えまくるんですよ、はい、そうすると何が起こるかっていうと、やっぱ設問のね、丸抜にばっかり意識がいっちゃ う。これをね、取り組む子に伝えたいのは、はい、できなくていいから、その代わりどういう風に読むかっていうところの解説をしっかり頭に叩き込んで、2週目は1回ね、答え見てるからできちゃうのは当然なんだけど、要旨をどういうプロセスを経て導き出したか、ここをねしっかりと意識して読んでくれると、君の現代文の力がねめちゃくちゃ上がっていきます。間違いないですね。残念な気持ちでありますもんね、こう生徒が、うん、現代文読解力開発講座めっちゃ間違えちゃったんですけど、どうしたらいいですかみたいな、いやそこじゃないっていう。現代文の読解力開発講座、読む力、筆者の言いたいこと、これを掴むため、カタカナの言いたいことね、あの解説そうなってるんですけど、これ言いたいことを掴むための一冊なんだよというところを押さえておいてください。それができないとタコツボ行きだ。タコツボ行きだ、これ書いてあるんですよね。あ、志望先生、あ、そうなんだ。タコツボ行きだって書いてあるんですね。タコツボ行きにされちゃうんですよ。なるほどなるほど、それはダメだよ、タコツボ行きになっちゃうよと。2冊目、現代文と格闘する、これも名著。最近だとね、現代文を丁寧に読むみたいなね、参考書とかも出てきたりしますけど、うん、はい、僕は格闘する大好きですね。そう、もうね、戦わないといけないんですよ。現代文の難しい文章っていうのは、本当一文一文といかに気合うか、難解な構造にいかに向き合っていくか、これがねめちゃくちゃ大変なんですけど、結局ね一番力がつく。対象者は早稲田志望ですかね、うん、東大京大一橋、うん、この辺りの難関な現代文が出るところはやっといた方がいいかなというレベルの本ですね。現代文の文章を真正面から、テクニックとかセオリー無視で真正面から向き合って、大事な部分を抽出していく。で、この本の構成は段落ごとにまとめましょうっていうのと、文章全体の要旨を書きましょうっていう2段階に分かれてて、小学生の国語みたいな感じで意味段落に分けて段落ごとの要素を抽出するっていう作業があるので結構大変で、実際の現代文の文章の線の引き方とかから教えてくれる本で、重要な部分はこう書けよとか、このキーワード
ーワードには丸白よとか、そういう本当に一単語も見逃さない読み方というか、がっぷり4つになって現代文と戦おうみたいな、そんな本ですね。難しすぎるだろうとか言われるんですけど、はい、確かに難しい、はい、ただその難しいのに向き合うことによって、今の入試でも求められる現代文の読解力の本質っていうのを学べる一冊になってますね。私自身も早稲田の合格に導いてくれた一冊として感じていますし、それだけでなくて、今ねこれ見てくれてるか分かんないですけど、慶応志望ようやく学ぶためにもこの一冊をできると、めちゃくちゃ力強いね味方になってくれる参考書なんですよ。慶応法学部とか文学部とか、そういう小論文でも使えると。使えるんです。これはようやくといえば開発講座ってイメージあるんですけど、格闘するもん。結局ようやくって文章を読む力が求められているんですね。格闘するを難なくこなせるようになるというか、自分のものにできれば慶応法学部とかのね、ようやくの文章全然大したことないって思える。そうするとね、めちゃくちゃ余裕が生まれて、ようやくは短い短時間で終わらせて、しかもしっかりと得点にして、でそこから先の意見論述にもつなげていける、うん、ちょっとねあの話それちゃったんですけど、本当に価値ある一冊だと思いますね。川野先生もこの本大好きだと思うんですけど。大好き。僕はちょっと負けてないんですけどここで格闘しないでください何を張り合ってたんですけど、うん、僕は正直この本やった後すぐ効果は感じなかったんですよ、うん、あれみたいな。別にそんななんか変わんなかったなっていう思いもちょっとあるんですけど、後々聞いてくるんですよ今までだったこんな文章をこんな丁寧に読めなかったかもみたいな、うん、自分気づいたら力ついてないかみたいな、そんな感覚を覚えるぐらい、不思議と成長させてくれる一冊って感じですね。教え子にも実際に使ってもらって、早稲田合格とかつながってるんですけど、よくありがちな難関大志望の現代文の勉強の失敗例として、ある程度参考書終わらせたらもうひたすら過去問演習とかに走っちゃうんですね。過去問演習のやっぱ丸×ばかり気にする、間違えたところは解説だけ読む、文章には詳しくない、でも次につながらない、この勉強をひたすら繰り返して現代文安定しませんでしたって言って終わっちゃう子がいるわけですね。確かに多い。急がば回れじゃないんですけど、むやみやたらな過去問演習に走るよりも、まずねここでしっかりと読み方を学んで自分のものにして、難しい文章に向き合えるようになってから過去問演習に入ると、意外とねスルッとねクリアできたりするわけですね。国語ってこうどう伸ばしていいのか一番難しい科目だと思うんですけど、過去問に走ってばっかりやと結局根元の問題が解決してないから、ちゃんと読めてないってところをまず直さないと伸びるようにならないよねっていう、難関大の壁を超える一冊としてめちゃめちゃ優秀かもしれないですね、はい、3冊目、船口のゼロから記述トレーニング。この本もめちゃめちゃ僕好きな本で、特に今年1年めちゃめちゃ推してる本でもあるんですけど、推しまくってますね。推しまくってます。乃木坂の誰と同じぐらい推してるんですか。カッキーと同じぐらい。最近だとちょっとねヤンちゃんも推してますけども、はい、北海道出身のね。あ、この話振ったの失敗でした神奈川さやちゃん、最近頑張ってるんです。止まんなくなっちゃった、はい、ストップでお願いします。ということでね、はい、めちゃめちゃ喋っちゃいました。神奈川さやの、ね、魅力をねすごい分かってくれたと思うんですけど、はい、まあ、そんな話置いといて、船口のねゼロから読める記述トレーニングなんですけど、記述の現代文をもう僕は極論時間に余裕があるなら早稲田志望もやってほしい。さっきね川野先生が私立文系の失敗例みたいな話をしましたけど、選択肢比較してその場しのぎでテクニックみたいなものをどっかで聞いたようなこと使ってみながら、大体失敗するんですよね。記述の対策をしておけばマークにも生きるっていうのは言えてて、問題作成者が理想の選択肢を作る時っていうのは絶対に記述答案を作るつもりで作るんですよ。だからじゃあ傍線部があって、傍線部じゃあどういうことか選びなさいっていう問題だったら、その傍線部の要素を分解して、で一旦記述で書けるぐらいの現代文の自力というか、それを身につけておいてほしいんですよ。で記述答案をちゃんと作れるようになったら選択肢余裕です。なんでかっていうと、選択肢無視して一旦自分で本文から頭の中で記述の答案作ってほしいんですよ。そしたら絶対これ入れるな、絶対これ入れるなっていうのは記述の練習する時点で分かるんで、要はそれがある選択肢を選べばいいだけなんですよ。マークがめっちゃ簡単になります。もちろん紛らわしい選択肢あるけど、違いも理解できます。記述を書く練習をしとけば、特に早稲田とかマーチの中でも国語が難しいところとかはめちゃくちゃ生きると思いますね。高田先生、はい、言おうと思ってたことめっちゃ言っちゃったよ。お、取っちゃいました。取っちゃいました、はい、早稲田でも、はい、むしろ早稲田だからこそ記述の勉強をしようっていう話ですね、うん、実は早稲田に限らず私立大学、本当は記述を出題したい、その方が受験生の読解力を正確に測れるから、うん、なるほど、大学側の気持ちですね。そう、ただそれがやっぱねできないらしいんですね、うん、まあそれはなんでかというと、記述にすると採点のためのいろんなね人のリソースとかも必要になってきて、採点ミスの問題とかね、そう時間もかかるしってなっちゃうわけですね。特に私立はやっぱ受験者数も多いからってなった時に、いかにしてマーク式だけれども記述と同じような能力を測れるか、はい、これをしっかりと考えて緻密に作られているのは早稲田の設問なんですね。だから間違いの選択肢も適当に作られてるんじゃなくて、浅く読んでるとこういう風に捉え
ちゃうだろうなっていうのを予測して作られてるから、みんなそれをねポンって選んじゃう。本文のね言葉がねこうちゃんと使ってあって、うん、飛びついちゃうとか、これ書いてあったみたいな。これめちゃくちゃ練られて作られてるから、分析すればするほど面白い。スルメ大学、あ、早稲田は。スルメ説問ね、うわ意地悪な選択肢だなっていう風に思ったりもするんですけど、うん、川野先生から見たらそれは結構練られてる良問なんですね。いや面白いなっていうね、うん、特にね早稲田現代文好きな人は言うわけですね、はい、あ、いるんですか早稲田現代文ファンというか。ファンが多い。多いんだ、うん、センター試験の現代文にファンが多いのは知ってるっすよ。指導者同士で語ってると、はい、いや早稲田の現代文やっぱ面白いよねって話になるわけですよ、うん、いや僕はちょっと意地悪だな捉え方の違いですね。選択肢の量を揃えといてほしいなって思います、うん、めっちゃ一言とこと 2,3 行を比較させたりするじゃないですか、うん、いやその比較できないよ、まあ、できるんだろうけど、いやっていう分かります気持ち、何この短い選択肢みたいな、うん、量を揃えといてほしいなとか思ったりもするんですけど、それ余談です。神奈川さやぐらい余談でしたわ、超余談だよそんな話置いといて、うん、難関大突破に必要な考え方、うん、結構この動画に詰まってんちゃうかなと思いました ね。意外とこんな深い話になるとは思わなかったですけど、すごい深い内容こもった回になるので、今言った3冊ちょっと試してみてほしいなと思うのと、考え方としてね今回の動画で結構読むことの重要性みたいなのが伝わったと思うので、今自分の勉強にね取り入れてほしいなと思います。川瀬最後一言ありますか、はい、現代文は急がば回れだ、しっかりと読む力を身につけよう、うん、今回は以上です。助けてください、思ったように成績が伸びません。任せてください、武田塾が正しい勉強法を教えます。モチベーションが続きません。毎日の勉強を徹底的に管理します。志望校に合格できるか不安です。今から間に合わせるプランを教えます。夏だけ武田ではこれら入会金無料で受けることができます。詳細は概要欄から。